日本独自の文化。皆さん、こんにちは。今日は日本独自の文化についてお話しします。日本には他の国にはない独特の文化や習慣がたくさんあります。これらの文化を通じて、日本の魅力や歴史を学びましょう。1、茶道。まずは茶道について話します。茶道は、日本の伝統的なお茶の儀式です。茶道では、お茶を立てること、そしてそれを客に振る舞うことが重要です。茶道は、静かな心と美しい動作を重視します。茶道を学ぶことで、日本の美意識や礼儀作法を深く理解することができます。茶道の歴史は古く、16世紀の戦国時代に遡ります。千利休という人物が、茶道の基礎を築きました。彼はわびさびという美学を大切にし、シンプルで静かな美を追求しました。2、祭り。日本にはたくさんの祭りがあります。祭りは地域ごとに異なり、季節ごとに様々な種類があります。例えば、夏には多くの町で盆踊りが行われます。盆踊りは、先祖の霊を慰めるための踊りです。人々は浴衣を着て、音楽に合わせて踊ります。また、秋には収穫を祝う秋祭りがあります。秋祭りでは、みこしが担がれ、町中を練り歩きます。これは神様に感謝を示すための行事です。祭りは地域の人々をつなげる大切なイベントです。3、花見。春になると、日本中で花見が行われます。花見は、桜の花を楽しむイベントです。桜が満開になると、公園や川沿いには多くの人々が集まり、桜の下でお弁当を食べたり、お酒を飲んだりして過ごします。桜の花見は、日本の春の風物詩です。花見は、奈良時代8世紀から始まったと言われています。当時は貴族たちが桜を楽しんでいましたが、江戸時代17世紀になると庶民の間にも広まりました。現在では、花見は日本人にとって欠かせない春のイベントです。4、温泉文化。日本にはたくさんの温泉があります。温泉は、リラックスと健康を目的に訪れる場所です。温泉に入ると、疲れた体が癒され、心も安らぎます。温泉地には、露天風呂や貸し切り風呂など、様々な種類のお風呂があります。温泉文化は古代から続いており、温泉地には歴史的な建物や伝統的な旅館が多くあります。また、温泉街では地元の食材を使った料理を楽しむこともできます。温泉は日本人にとって大切なリフレッシュの場です。5、盆栽。盆栽は、小さな鉢に植えられた木や植物を、自然の風景のように見立てて育てる芸術です。盆栽は、
細かい手入れと時間をかけて作り上げられます。盆栽を通じて、自然と調和する心や忍耐強さを学ぶことができます。盆栽の歴史は、奈良時代8世紀に中国から伝わったと言われています。その後、日本独自のスタイルが発展しました。現在では、盆栽は世界中で愛され、多くの人々がその美しさに魅了されています。6. 和菓子。和菓子は、日本の伝統的なお菓子です。和菓子は、季節の移ろいを感じさせる美しいデザインが特徴です。材料には、あんこやお米、寒天などが使われます。和菓子は、お茶と一緒に楽しむことが多く、茶道の席でも重要な役割を果たします。和菓子の歴史は古く、奈良時代8世紀に遡ります。当時は、中国から伝わったお菓子が主流でしたが、平安時代10世紀になると、日本独自の和菓子が作られるようになりました。現在では、季節ごとの和菓子を楽しむことができます。7. 書道。書道は、墨と筆を使って文字を書く芸術です。書道では、美しい文字を書くことだけでなく、心を落ち着けて集中することが大切です。書道を通じて、精神を鍛え、美的感覚を磨くことができます。書道の歴史は古代中国に遡りますが、日本には奈良時代8世紀に伝わりました。その後、日本独自の書道が発展し、多くの名人が生まれました。現在では、学校の授業でも書道が教えられています。8. 着物。着物は、日本の伝統的な衣装です。着物は、季節や行事に応じて様々なデザインがあります。特に、結婚式や成人式などの特別な日に着ることが多いです。着物を着ることで、日本の伝統や美意識を感じることができます。着物の歴史は古く、奈良時代8世紀から続いています。平安時代10世紀には、貴族たちが豪華な着物を身につけていました。現在でも、着物は特別な場で着られ、その美しさと格式の高さが評価されています。9. 盆踊り。盆踊りは、夏に行われる伝統的な踊りです。盆踊りは、お盆という先祖の霊を迎える時期に行われます。地域ごとに異なる踊りや音楽があり、人々は浴衣を着て踊ります。盆踊りは、地域のつながりを強める大切なイベントです。盆踊りの起源は平安時代12世紀に遡ります。当時は、念仏を唱えながら踊ることで、先祖の霊を供養しました。現在では、祭りの一環として楽しまれ、多くの人々が参加します。10. 日本庭園。日本庭園は、自然の風景を模した美しい庭園です。日本庭園では、石や水、植物が調和し、美しい景観を作り出します。
庭園を歩くことで、心が安らぎ、自然との一体感を感じることができます。日本庭園の歴史は古く、平安時代8世紀に遡ります。鎌倉時代13世紀には、禅の影響を受けた庭園が作られるようになりました。現在では、京都や東京などに多くの美しい庭園があります。11、お土産。日本では旅行先や出張先から戻るときにお土産を買う習慣があります。お土産は家族や友人、同僚に渡す小さな贈り物です。各地の特産品や名産品が選ばれることが多く、例えば京都では八つ橋、北海道では白い恋人といったお菓子が人気です。お土産を渡すことで、訪れた場所の風景や文化を共有し、帰宅後の会話を楽しむことができます。お土産は、日本人同士の交流を深める大切な習慣です。12、お酌。日本の飲み会ではお酌という習慣があります。お酌とは、他の人のグラスにお酒を注ぐことを指します。これは、仲間や同僚との親睦を深めるための重要な行為です。お酌をすることで、互いの関係を尊重し、感謝の気持ちを伝えることができます。飲み会では、上司や年上の人にお酌をするのが礼儀とされています。お酌は、日本の独特な社交文化の一部であり、人々のつながりを強める役割を果たしています。13、麺をすする。日本では麺類を食べるときに音を立ててすすることが一般的です。ラーメン、そば、うどんなど、麺をすすりながら食べることで、料理の風味を最大限に引き出すことができます。この習慣は、日本独自のものであり、麺をすする音は、食事を楽しんでいる証拠とされています。また、麺をすすることで、熱いスープや麺が冷めやすくなり、食べやすくなるという実用的な面もあります。日本では、麺をすすることはマナーの一部とされています。14、かわいい文化。日本のかわいい文化は、世界中で知られています。かわいいは、単に見た目が可愛らしいだけでなく、愛らしさや親しみやすさを意味します。この文化は、キャラクター、ファッション、日用品など、様々な分野で広がっています。例えば、サンリオのキャラクターや、原宿のファッションがその代表です。かわいい文化は、日本の若者文化の象徴であり、多くの人々が楽しんでいます。また、この文化は、世界中に広まり、多くのファンを魅了しています。15、ハンコ文化。日本では、署名の代わりにハンコを使う文化があります。ハンコは、個人や会社の印象であり、契約書や重要な文書に押印します。これは、本人の承認や同意を示すための重要な手段です。ハンコには、実印、銀行印、認め印など、様々な種類があります。
特に実印は、役所に登録され、重要な契約や手続きに使用されます。ハンコ文化は、日本独自のものであり、信頼や信用を重視する日本社会の一端を垣間見ることができます。16、おもてなし。おもてなしは、日本のホスピタリティ精神を表す言葉です。おもてなしは、訪れた人を心から歓迎し、快適に過ごしてもらうための心配りです。日本の宿泊施設や飲食店では、この精神が強く感じられます。例えば、旅館では、丁寧なお迎えと細やかなサービスが提供されます。おもてなしは、ただのサービス提供ではなく、心からの配慮と感謝の気持ちを表します。この文化は、日本のサービス業の質の高さを支えており、多くの訪問者に感動を与えています。17、お歯黒。お歯黒は、かつての日本の美容習慣です。お歯黒は、歯を黒く染めることを指し、特に平安時代から江戸時代にかけて行われていました。この習慣は、既婚女性や高貴な身分の人々の間で広まりました。お歯黒には、美しさや成人の証としての意味がありました。また、歯を黒くすることで、虫歯の予防や口臭防止の効果も期待されていました。現代では、この習慣は廃れてしまいましたが、日本の歴史と文化を理解する上で重要な一面です。18、わびさび。わびさびは、日本の美学の一つです。この概念は、簡素さや自然の中にある美しさを重視します。わびさびは、不完全さや儚さに美を見出し、シンプルなものに価値を置きます。この美学は、茶道や庭園、詩歌など、日本の様々な文化に影響を与えています。わびさびの精神は、現代の日本人の生活にも深く根付いています。物事の本質を見つめ、静かで内省的な美しさを大切にするわびさびの思想は、日本の独特な文化の一部です。まとめ。今日は、日本独自の文化についてお話ししました。茶道、祭り、花見、温泉文化、盆栽、和菓子、書道、着物、盆踊り、日本庭園と、どれも日本の魅力を感じさせるものばかりです。これらの文化を通じて、日本の歴史や伝統を学び、楽しんでください。ご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。